今日亀の井ホテルのですね、こちらお部屋の中です。ベッドが2つ、なかなか。トイレ、まあね、温泉だからね、トイレとバスは一緒ですけど、温泉に行くんでお風呂は使わないでしょ。こんな感じです。ここはですね、鬼池地獄です。99.1度、まあ入れないよね。すごいな。
ワニいた。まあとにかくですね、いっぱいワニがいます。ワニワニって歌ってる場合じゃないんだから。ワニです。すごいな。 あっちにもすごいワニがいます。これがさ、いたらさ食べられるよ。食べられちゃうよ。機械仕掛けの大きいじゃない機械仕掛けのワニ。すごい。入った。これだけじっとしてるって。ひなたぼっこしてんだよ、暑いから。足湯になってんのよ。1丁目と2丁目、2丁目は飲む温泉だったよ。ほら飲む温泉で、これは3丁目。3丁目写真も撮っとこう。あっ、すごいわ。暑いよ。でもそんな暑くなかったよ。まあね、うん、はい、はい、かまどプリンは醤油プリンなのね。でこれから食べます。食べる、うん、別に普通のプリンだけど、うん、何なのって感じだけど、はい、かまどプリンです。まあ有名だから食べてみました。はい、すごい。もうもうと上がってます。やっぱ血の池だね。鉄分がさ含んでるんでしょ、血の池って。鉄分、結局。そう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 。熱血。ね、この展望台は階段を上がんなくちゃいけないので私は挫折します。
ちょうどお湯が沸いていると感じました。カニ食べ放題が90分で1人1100円だっていうので別払いで注文しました。これからカニを食べます。カニです、カニです、すごいです。食べ放題で食べてます。頑張ります。